入ってもいいですか先生。はい、どうぞ。失礼します。こんにちは先生。私のザイドルイスラムトウインです。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。ザイさんは自己紹介簡単にしてお願いですか。はい、はい、はじめまして。私の名前はザイドルイスラムトウインです。26歳です。バングラデシュ人です。今ダッカのマリバグに住んでいます。私は学習を卒業しました。私のサンジャパニストレーニングセンターに入って合格しました。私の趣味はサッカーをすることです。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。あなたは大学でいつ学士を卒業しましたか。2022年の2月学士を卒業しました。はい、わかりました。今何をしていますか。日本語を勉強します。日本語を勉強しますね。あなたはどこで日本語を勉強しましたか。サンジャパニストレーニングセンターで勉強します。はい、わかりました。あなたは、年齢はいくつですか。26歳です。26歳ですね。あなたの生年月日を教えてください。私の誕生日は1997年の8月30日です。はい、わかりました。あなたのふるさとはどこですか。ロッキーボンにライプです。わかりました。あなたのご出身はどこですか。バングラデシュのラクスミプです。はい、わかりました。あなたはなぜ日本へ行きたいですか。勉強しに行きたいです。何を勉強しに行きたいですか。日本語を勉強しに行きたいです。はい、わかりました。日本語勉強終わったら、次何をしたいですか。大学に入ります。大学で何を勉強したいですか。マネジメントに勉強します。わかりました。マネジメントを卒業したら、次何をしたいですか。国へ帰ります。あなたはどんな人ですか。先生中の人です。はい、わかりました。あなたの騎士弁者は誰ですか。母です。母ですね。わかりました。お母さんの仕事は何ですか。商売をしています。どんな商売をされてるんですか。福岡の商売をしています。どこで商売をしていますか。ダッカのマリバグに商売をしています。わかりました。福岡の店がありますか。はい、あります。はい、ありますね。その店で、服を作っていますか、売っていますか。売っています。売っています。はい、わかりました。日本で日本語の学校の名前を教えてください。神戸インターナショナルジャパニーズランゲージアカデミー。その学校はどこにありますか。神戸にあります。はい、神戸インターナショナルジャパニーズランゲージアカデミーの、はい、コースは何年間ですか。2年間です。はい、わかりました。2年間あとあなたは大学に入りたいですか。はい、入りたいです。はい、入りたいですね。わかりました。大学を卒業したら何をしたいですか。国へ帰ってから銀行に入ります。銀行で働きたい。銀行で働きたいです。あなたの将来の夢は何ですか。銀行員になりたいです。なりたいですね。わかりました。です。今何が一番欲しいですか。ビザが欲しいです。はい、わかりました。あなたはどうして大使館に来ましたか。メンチェスがありますか。わかりました。日本の大使館へ来たのは初めてですか。はい、はい、はい、初めてですね。わかりました。日本に行ったらどこに住みたいですか。学校の利用に住みたいです。住みたいですね。学校の学校費払いましたか。はい、払いました。どうやって払いましたか。銀行に払いました。銀行で払いました。銀行で払いました。その銀行の名前を教えてください。ソーシャルイスラミバンクリミット。その銀行はどこにありますか。ミルポンにあります。ミルポンにありますね。はい、わかりました。バングラデシュの季節はいくつですか。モッツーです。モッツーですね。わかりました。バングラデシュはどんな国ですか。静かな国です。静かな国ですね。日本はどんな国ですか。平和と安全な国です。日本の首都の名前は何ですか。東京です。バングラデシュの首都の名前は何ですか。ダッカです。あなたの体に入れ墨がありますか。いえ、ありません。あなたの好きな野菜は何ですか。トマトです。トマトです。あなたの好きな、食べ物は何ですか。牛肉カレーです。牛肉カレーです。あなたは料理ができますか。はい、できます。できますね。はい、特に料理は何ですか。牛肉カレー。牛肉カレーですね。わかりました。今朝何を食べましたか。ご飯の牛肉カレーを食べましたね。はい、わかりました。昨日の晩何時に寝ましたか。11時に寝ました。寝ましたね。今朝何時に起きましたか。
七時に起きました。起きてから何をしましたか？シャワーを浴びます。シャワーを浴びます。それから？それからお祈りをします。お祈りをしますね。はい、わかりました。あなたの好きな色は何ですか？白いです。白いですね。好きな果物は何ですか？ボドです。ボドですね。はい、わかりました。日本に友達や親戚がいますか？いえ、いません。いえ、いません。わかりました。日本についてどう思いますか？日本の平野と安全な国です。日本人は親切中な人です。日本の首都の名前は東京です。桜花は綺麗な花です。富士山は高い山です。バングラデシュについて教えてください。バングラデシュのアジアの国です。バングラデシュの首都の名前はダッカです。ダッカの賑やな町です。バングラデシュ人のベングラ語を話しています。はい、以上になりました。日本に行ったらどこ行ってみたいですか？京都です。京都行ってみたいですね。どうして京都行きたいですか？神社とお寺みたいです。みたいですね。はい、わかりました。日本のビザ、前申請したことがありますか？いえ、あります。いえ、ありません。はい、わかりました。あなたの体に入れ墨がありますか？いえ、あります。いえ、ありませんね。はい、わかりました。はい、面接以上になりました。ありがとうございました。どうぞよろしくお願いします。